相手テンパに取った方がいいですね。わかりました。ここでねるちゃん結構適当に切りがちだからゆっくり考えましょう。じゃあクイズね。はい。もう上がりはきついじゃん。うん。だから1テンパしたいじゃん。これテンパが一番広い牌はどれかっていうクイズですね。これを切る。違います。これを切る。違います。これを切る。違います。わかんない。これ捨て牌全部見たら、ちゃんと捨て牌見たらわかるんですが、はい、何かいっぱい切れてる牌ないですか。いっぱい切れている。想像の欲しい部分でいっぱい切れてる牌がありますね。8何枚切れてます。 1,2,3 枚。そう、ってことは8あと1個しかない。これそう、これ切っても8の1個だ。全然見てなかったわ。時間切れた。まあ、まあ4でもねいいんだ、うん、ほらポンできてたでしょ4。ほんとだ。7切ってればこれまで数えるだけだからね。もう数えるの放棄してました。あ、でも引いた。リーチ。数えるの放棄が一番ダメだからね。確かにめんどくさいなと思ってね。麻雀の枚数数えるのは格ゲーで例えると、もうねるちゃん格ゲーで例えてあげた方が安いからね。でもね、まあ、安いからね。格ゲーに例えるとなんだろう。ちょっと格ゲーの知識なさすぎて例えれねえな。例えられない。あまりにも知識なさすぎて。でもね、うん、でも麻雀の先生は、あの格ゲーをねるちゃんが得意な麻雀に例えてくれるの。え？いつも。まあ、そんなまさか。本当なんか、こう無断のシステムにね、うるさいおじさんは、なんか、うん、リーチ麻雀についてこれないおじさんと同じ感じだよ、とか。何そう、このキャラは、あの、最初から吐くドラドラとかあるようなもんだよ、とか。何そんな強いキャラいんの。すぐいるの、そう、初心者にとってはそんな感じなんだよ、とか。教えてくれるの、いつも。しょうがねえな、格ゲーで例えるできるかな。そう、カンちゃんで追っかけリーチする感じだよとかね、親に言ってた。じゃあ枚数を数えないのは、はい、相手の残りスタミナゲージ見てないのと一緒だね。なんかしっくりこないな。見た方がいいよね、相手の残りゲージ、ね、しっくりこねえな今の。ゲージは見る必要があるよね。だからそれぐらい枚数数えるのは大事だね、うん、なんかしっくりこない。いやいや、相手のゲージ大事ですからね、やっぱね、うん、まあね、うん、体力ゲージっていうんですか、スタミナゲージというか、うん、体力ゲージね、うん、そう、体力ゲージ 見ずにやるのと見ながらやるのでは絶対ね何もかも違いますからね。うん、それぐらい枚数は大事なの。試合終わりました。だって羽間になったら嬉しい。今ちょっと適当に切ったね。適当に切ってないもん、赤だもんだって。もう一個あるよね、切れる牌。ん？差し5で分けると？差し5で分けると？ピンズ5ロチパだね、残るは。5ロチパだ。パーピンでもいいね。そうだね。相手泣いてるね。本当だね、何も見てないね。なんかちゃんと数え、ちゃんとね。うん、何も画面見てなかったね。そう、勢いに任せて切っちゃダメ。確かに。これ格ゲーで言うとね。なんか格ゲーの先生より厳しい。格ゲーの先生はみんな褒めてくれるのに何やっても。違う。格ゲーの先生もあと1ヶ月もしたらもうバリ黄金して笑くなるから、うん、まだ今お客さんだからねるちゃん。本当だってすごい優しいもん、格ゲーの先生たち。ねるちゃんまだお客さん状態だから、そうかな、これからこれから、うん、1ヶ月もして腕が上がってきたら厳しい指導が入ってくるから、ね、そうなのかな。格闘ゲーム、正直なこと言うと私はめっちゃ麻雀に似てると思った、うん、そういうなんか業界的にもちょっと近いなって。ただファンの客層は格ゲーマーの方がすごいいい。なんてこと言うな。麻雀界もいいんだ。いいんだ、麻雀界だって。なんかみんな温かく受け止めてくれたって。シブエブリーグのアベマのコメント欄を見てもそんなことが言えるんですか。全然わかんない、そんな難しいけど。麻雀界だって温かいんだみんな。なあ、だってそうだよな。だってストリートファイターリーグのね、公式のコメント欄超治安いい、もうびっくりした。うわー、こんな公式なのにこんな治安いいんだっつって。麻雀だってなあアベマのコメント欄を直視できるんですか。そんな知らない。
知らないよ、そんなこと言われても、そんな難しいこと言われても、うん、いや、ストリートファイターリーグのコメ欄大概だぞって言ってるコメント欄の人いるんだけど、それはマジでアベマのコメント欄見てないからそれ言うよ。ないよ、なんてこと言うんだ。マージャン、マージャンだと温かいんだ。いや、マジで、あの、M リーグのアベマのコメント欄見たら、そんなこと一言も絶対言えないよ。温かい、ポカポカ、ポカポカしてくる、見てる。ね、みんな。もうほんと地獄だからな、あれ。何？リーチだって。なんかリーチの BGM 流らんの。そろそろ言っておくことがあります。はい。リーチに押すか降りるかの時の比較、比較、まあ、手が悪いかどうかもそうなんだけど、はい、もう一個大事なことを言っておきましょう。はい。このリーチの人と戦うのは自分にとって損か得かを考えます。損、親だから。ああ、親だから。はい。展望的にはどうですか。展望的にはここで振り込んじゃうとちょっともう絶望的になるから、うん、まだ今だったら次親なので、うん、2700なら押し返せるなら押し返したいけどなみたいな、はい、正解。はい。ここで親に打つのは損です。急ぐ、はい、時間が、うん、トイメンが喜んじゃうね。そうですよね。やったー、ライバルが落ちてったってなるから、うんうん、そうだから、ここのリーチに打つのは得なのか損なのかっていうのを、なんか手の良し悪しだけじゃなくて考えるといいね。わかりました。両ピンかな。まあ2丸しね、しょうがない ね、これ当たったらついてね。ついてね。でこういう我慢してるとね、はい、玉の間はよく打ってくれるわけよ。そうなんだよな、うん、だから耐えること大事だから、うん、このリーチに行くのは損と思ったらしっかり、多少手が良くても降りること大事ですね。わかりました。うん。ねゆちゃん、クイズ。はい。チーソーとサーワン、どっちの方が安全でしょう。チーソーとサーワン。あのリーチに対して。スーワンが1、2、3、4枚。チーソーはスーソーの筋。どっちが安全なのか。そう。スワン4枚見えてる3ワン対筋のチーソー、どっちが安全か。ふんふんふん。これはね、答え出てる。スワンが4枚ってことは4、5って持っていることはない。はい、これノーチャンスってやつですね。ノーチャンスですね、うん、どっちがいいんだろう、そういう時って。はい、多分こっちなんだろうな。おお、正解多分ね、なんとなくね。うん、まあこれ理由はスワンが4枚消えてるから 2-4 のカンチャン待ちもないから、うんうん、1-2 のペンチャンぐらいしかないと。でもチーソーはね、6-8のカンチャンも8-9のペンチャンもどっちもある、うんうん、しかもなんか 1-2-4 ってあったら4先に切らなくない？確かに、1切りするない、うん、うん、切らない。そういうのも含めて基本的に筋とノーチャンスはね、ノーチャンスの方が通りやすいと言われています、うん、そうなんだ。もちろん場合によりきりなく、基本的にはノーチャンスの方が筋より通りやすいと覚えておけば大体間違いはない。うん、うんうん、候補は、候補はこの2つかな。左端は、あ、そうか、一緒か、意味として、うん、4、5がないと。こいつで9通ってるからね。9、1通ってるわ。まあ、チーソーよりローアンレアバンのが通りますね、うん、さっきの理屈でね、うんうん、さっきと同じ理屈ですね、うん、でこのチーソーは結構危ないからね、よくあるペンチーソー出てくるとか、チーソー899って持ってて、うん、ドラがチーソーだからドラ使ってリーチだとかあるから、うん、全然なんかあ、なくなっちゃった、増えないんですけど、アンパイが積んだね。積んでますね。ねるちゃんはこれ4ってことはもう1回ツボ番が来るんで、はい、うん、だったら2回切らなきゃいけない。だったらチーソー切ってテンパイ取れるかも。赤ウソ切るってこと？そう。無茶言うなよ、ベルちゃん。テンパイ他の牌切っても取れるからね。確かに。だったら9ピンかイピンかな。これね、やっぱ初心者は筋のチーソー切りたくなっちゃうけど、はい、もうやっぱその段階はやめましょう。2枚だもんね。2枚通らなきゃいけないから。でイピンと9ピンどっちが通りそうかは、9ピンが1枚切れてるから9ピンかな。シャンポンがないからってことですね、はい、いいと思います。はい、これチーソーを切らなくなれるともうバッチリだね、守備面は。あと何回回ってくるからよく分かってないんだよな、いつも。まあ、よく分かんないのもあるし、普通に単純に筋、このチーソーはカンチーソー、ペンチーソーが全然あるから、なんかあんまり安全じゃないと思った方がいいね、うん、なるほど、筋に騙されない。わかりました。ふぅ、うわ、危ない危ない。9ピンと9ピンの選択成功しましたね。危ない危ない。よかったよかった。
だから奈良自然の中にもさ、麻雀向いてる人と向いてない人はいると思うんだよね、うん、支部的にすごい向いてるなと思う人、例えば誰？あれ、カノンちゃんは向いてる気がする。私もカノンちゃん向いてると思うな、うん、あとカノンちゃんってさ、声とちょっと違ってさ、うん、結構ファイターだからさ、なんかワイルドだって、ワイルドなタイプだから、僕の前ではまだ一度もワイルドなタイプだから打ち解けてないんだろうな。そう、カノンちゃんって声で騙されがちだけど結構なギャンブラーだし、その感じあんまりまだ分かんないでしょう。まだ言われてもすごいワイルドな、裸になって客席に飛び込むような、そんなワイルドタイプだからああ見えて、麻雀もお上品だし声もお上品なんだけどなそう声だけ聞いてると分かんないと思うけど、あ、ちょっと分かんないねでしょう、うん、でも向いてる気がするね。私もそう思います。やってほしいよね、もっとね。ね、あとせいちゃんはこれからに期待だけど、なんか向いてる気はするな、ちょっと話した感じ。あとまだ一度も話したことないけど、ねるちゃんがスーパールーキーだって言ってた子いる、うん、いたいた、ゆげさん、うん、ゆげさんは分かんないけど多分向いてるんだろうなと思うね。あれでも適当に言ってるだけだから、全員にあれ言ってるから、言ってるだけか。とりあえず麻雀始めてほしいから、とりあえず全員にもう麻雀の申し子だ、天才だって全員に言ってるだけだから。まだやってるんだ。あれは嘘だから。そうだ。でもなんか普通に勝ってんだよね。そうそう。成長してるって聞いたし。そう、やる気もあるし。賢なんでしょ。七シンクでは賢だと思う。なんていうか、七シンクちょっとバカが多すぎるからさ。あとね、泉ちゃんはね。うんうん。ガッツがあるね。ガッツがね。圧倒的にやり込み力。そうだね。ガッツはすごい。ドリブルが上手いみたいなね。ひずりはドリブルがうまい。まあまあまあ、でもガッツさんわかるわかる、そんな感じだわ。ミリオネアとか出ててね、3回戦、ね、でも正直ガッツが一番大事だもんね。そのセンスがどうとかやっても、センスがあってもやんなかったら意味ないし、何者よりもとりあえずガッツだから。そうだよ。